はい、こんにちは。こんにちは。旬です。ピッチです。さあ、今日は、ザ・デイ。やばい。ザ・デイで、まあ、私としては、シーズン2回目、これ、前十勝岳に向かっております。はい、今日平日ですけど、やっぱザ・デイのせいか、めちゃ多かったね。人いますね。結構、皆さん、三田山、ジャイアントをね、結構多かった、うんうん、自分らは前十勝ピッチさん初めてということで、はい、楽しみに、ええ、いやー綺麗だ、すげーね、すごいいい天気、すげー富良野だけちょっとガスがかかってるけど富良野だけもね、すげー今日は良さそうです。まあ雪がどうかわかんないけどね、これだけ天気よかったらまあどうでもいいそこはどうでもいい、多少悪くてもいいかなって思う。らしいです。で、今何時なんだろう。もう10時半？半ぐらい。ちょっとね、最初。すいません。いろいろトラブルがあってね。傘ね、傘で私がタイヤがバーストしました。一さんの車がバーストしちゃいました。なんてこと。まあそんないろいろありましたけど、まあ今日はザ・デイということで、はい、まあ前とこっちだけ楽しんでいきましょう。はい。じゃあまだまだ登り頑張ります。じゃあ行ってきます。ポンはこうやってやってます。富良野だけやべえ、超綺麗、すごいな、やばいね、海外の山みたい、海外の山みたい今日のジャイアントのやばそうです。はい、今日のドロップポイント到着です。やばい、いいですね、やばいっす。ただ下は柔らかかったんですけど、1300より上かな、うん、なんか、うん、下が意外と固め、うっすら上に乗ってるような感じ、感じ、うん、分かんないけどね、とりあえず一本目本当に登り返すんでしょうかタイヤも行かなきゃいけないですね、今この辺に映ってるのが十勝岳避難小屋ですね。あってっか分かんないけど、でここに見えるのが防角台でございます。まあ、前回同様ピーカンザ・デイでございます。しかもこれ大雪朝日岳、もうめちゃ綺麗ねえ、月も綺麗だし、わかりません映ってんでしょうか。とりあえず準備します。こんな風に撮影してますよライドン、はい、ラインのないところないところ、ハイマツありませんように。イエThank you.
本目ライドしましょう。最後はこけました。とりあえず1本、はい、滑りましたが足りないのでちょっと足りないのでまだちょっとお腹空いてるかな満腹なってない、うん、ということで登り返しです。はい、行ってきます。やばいです。マジ？なかなかですよ。いや、で、うわ、やめ、やめ、やめ。イエー、最高、やばいねここ明日硬い、明日硬い明日硬い。
来ました来ました来ました、飛ぶぞー、ヒュー登ってる、登れた。はい、下ってきたわけじゃないけど、まあほぼほぼ最後おね下って終わりって感じのところまで来ましたと、はい、たまには車じゃないだといいかなと思いました。なんか久々です ね。いや今日まあピーカンの前とかっちだけでした、うんうんうん、まあ上の方はちょっと雪がね、なんかちょっとパウダーが薄くて、うん、下が固めっていう感じでしたけども、うんうんうん、今登り返したあの沢、うん、最高でした最高でした。まあ平日で今日三段山は結構人いましたけど、さすがに前十勝はまあ、うん、貸し切りってわけじゃないけど、まあ、ほぼほぼ貸し切り、良かったです。風もなくてまあいい撮影できたのかな。まあやっぱりあの景色がね、やっぱ十勝は景色は最高です。十勝富良野はやっぱり景色最高、うん、でございました。はい、まあ雪も良かったしね。うんうんうん、まあどうでした、前十勝だけ初の。いやいいですね。いいと思います。なんか登りやすいし、あすごく登りやすい。それはあるね、うん、トレースもしっかりついてるし、うんうん、シャドウもなんかで、ね、そうですね、そこまで急じゃないし、うん、ローザン熊宮間とかとか近いやだ、シーズン初めにこういいかもしれないですね。ただ何もないんで、まあ、風が普段やっぱ強いもんですから、まあ、そこはね、うんうん、まあ、天気予報をしっかり見て、はい、チャレンジしていただければと思います、はい、先日の動画でうん、うん、言わなかったんですけど、ニトリルグローブ、あー結果あの今日、今日あ入ってます。ピッチさんも今日ニトリル入れてんですけど、うんうんうん、そう感想を言うの忘れてました。そうでしたね、あの最高です。一言で言えば最高です、うん、いい感じです。今日はあんまり気温が低くなかったんで、うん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 、まあそこまで、うんうん、まあニトリルグローブのまあ恩恵っていうかそこまでは受けなかったけど、うんうん、やっぱ寒い日ね、うんうん、前回のシャマン車結構やっぱまあまあ寒い、まあまあ寒い、まあまあ寒い、まあまあ、うんうん、マイナス20度ぐらいまでいけば多分進化発揮するのかなと思いますんで、ぜひ参考にしていただければと思います。お試しあり、はい、では次の動画でお会いしましょう。さよなら。先日ですね、2件くらい質問があったので、ちょっと今日はそれにお答えしようと思うんですが、普段私がスクート、あとまあファットバイクもそうなんですけど、自撮りがどうやって撮ってんですかという質問がございましたので、ちょっとそれに答えたいと思います。で普段、まあ、GoPro マニアの私としてはGoPro Max、はい、これ、まあ、360度ですね、これを使ってます。で使ってるのがマウントがこれです、アメリカのラムマウント。なんかバイクやってる人は結構これ有名なメーカーらしいんですけど、このラムマウントっていうのをこの、今売ってないらしいんですけど、このパイプ38ミリ以上だったと思うんですけど、でかませられるマウントをヘッドチューブのところにつけて、まあ、今こんな状態ですね。で取り付けをしてます。で普段自分はこの左側って言えばいいですかね、につけるのがまあ一般的にしてるんですけど、ファットバイクの場合はフロントフォークのところにこのマウントをつけて撮影してます。で360度、まあインスタ360とかもそうですけど、マックスもそうですけども、まあ、取り込んだ映像を後からスマホで16対9にリッピングするって感じですね。で撮影してるのが私の普段の自撮りの映像となってます。まあまたね、何か質問等あればお答えしたいと思いますので、またどうぞコメントいただければと思います。では、うん。